2018年3月27日17時37分特集、藤浪晋太郎キャッチボールする阪神、藤浪イコール京セラドーム大阪、撮影、中島。ノブを拡大、阪神の藤浪が巨人と東京ドームで対戦する開幕カードの2戦目、31日に先発することになった。金本監督が27日に起用を明言し、チームを背負って責任のあるところで力を発揮しなさいということ、と奮起を期待した。30日の開幕戦はメッセンジャーに託し、4月1日の3戦目は秋山の先発が有力視される。昨季3勝からの巻き返しを期す藤浪はオープン戦2試合で計9失点だ。だが、23日のウエスタンリーグの中日戦で6回を1点に抑えた。優勝するには藤浪の復活が欠かせないだけに、監督は、すっといけば1年間うまくいくと思う。チームと彼の今後を見据えて、と狙いを説明した、今、あなたにおすすめ。